はい、おはんでございます。佐渡伊藤酒店晩酌一期一会、今夜も佐渡島からお送りします。またまたおでんをやっております。ちょっとつゆを一杯一口、ちょっと水で見えませんかな。こんにゃく、昆布、厚揚げ、大根、ちくわ、卵忘れたな。卵向こうに置いてきたまんまですが、卵っつのはどうでしょう。だいたいみんな一口でガボッとこう口に入れて、口の中でこう、もぐもぐやるんだと思いますが、違うかな。卵を、半分かに分けて食ったりなんかすると、黄身がこうパラパラパラっとこうバラバラになってしまうもんで、やっぱり丸々一個頬張って食うんじゃねえかなと思いますけど、今日は2本目、3本目、これ、マノズルの超辛口、今年の秋に出た冷やおろしです。純米原酒冷やおろし日本酒度、プラス 20.5 だということで、超辛口純米原酒、超辛口シリーズが出るのは日本酒度でプラス20を超えた時だそうです。の時にこの辛口を出して、春先に、生で出して、秋に、冷やおろしで出すということになっとるそうですが、今年も無事に秋に出たわけです。で、こういう辛口のやつと、もう一本隣は奈良の水流、完全発酵を目指す量、純米の量ってやつです。量にはこの普通の純米っていうのと、この帯、ぐるぐる巻きの帯が、なんつうんだろう、エビ茶色というか、の木元の量っていうのと2種類あります。こちらはまあ、木元ではなく、即上元で作った、量、アルコール度数はまあ、普通のより1度低めの14度台ということで、あっさりとした辛口でありながら、20前も見せたい。てもろたんだけど、 24BY ということで、まあ、5年寝かせてあるそういう酒なんだけども、まあ、新潟佐渡で5年、酒寝かすとこってり、まあなんかこうだいぶお年を召される感じがあるんだけど、この場合はまだまだ元気で、ガンガンギンギン口の中にもうぶち当たってくるほどの元気のある酒です。それを言って、まあ、辛口、あっさりとした辛口の日本をおでんと一緒にやってみようかということなんですが、さっきの大根に続いて今度はこんにゃくです。はい、俺は不思議に思うんだけど、こんにゃくっちゃこれ何なんだろうなと思って、いくら煮込んでも中に味が染み込んでいくっつことはねえんだねえかなと、こういうこう何ちゅうか、包丁で切り目とかこうシャカシャカシャカっとこう入っとるんだけども、こう結局噛み砕いていくと、これは何の味やという、こんにゃく芋の味なんだか、その味が染みるっていう感じはないのが残念です。だけどおでんにはつきもんだということで、なんだかようわかりませんけど、そこでこの超辛口日本酒度でいうとプラス 20.5 っていう超辛口をちょいと入れてみて、あ、少しいい色になってきておりますか。ここの酒は割と透明、無色透明な酒もあるんだけど、ちっと色のついてるやつもあります。ちょっとこの状態であまりよう分からんかもしれんけど、うわ、飲み込んだ後がすごい、スパーッと、うん、スパーッと切れるなあ。もう少し酸味があるともう最高なんだろうけど、ほんとワイン、辛口の白ワインに匹敵するぐらいのスカーッとした感じです。
で最後はこれをいこうと思うんですけど、だいぶ酔ってきましたんで、まあぼちぼちとやっていきます。はい、以上、今日はおでんと、辛口の佐渡と奈良の酒で一杯ということで、晩酌一期一会でした。はい、以上です。